はい、皆さんこんにちは、ワンダリガルビジです。では今回はポケット戦国、続きをプレイしていきたいと思います。関白に就任した秀吉なんですが、まあ未だ敵対する勢力だったり、あるいは一揆ですね、これがいくつか起きていて、まあ未だ国を収まらずというところになっています。で今回はですね、まずは諸畑城、ここで、まあ信長を結果的に継ぐ形になった尾張織田家信雄、これを決戦で撃破したいということで今部隊の集結を急いでいます。であとはですね、明智城、伊勢長島城、ここで一揆が起きているので、まあ、これらもねちょっと解決をしていかなきゃいけないかなというところはあるんですが、まあ、所詮一揆というところもあって、まずはですね、今お話したここ諸畑城での、織田家との決戦に挑んでいきたいというふうに思っています。では時間を進めていきましょう。舞台をねちょっと集めていかなきゃいけないというところがありますので、集めていきます。であと郡上八幡も何ちょっと今取り囲まれたみたいなのが出ましたね。イベントが始まったのでまずこちらを確認していきます。お、秀吉だ。まあ、これは事実だったんですかね。結構ねこの逸話って有名な逸話だとは思うんですが、さてこれが豊臣威圧完了ですね。残っているただこの明智城と、なんかすごい迫力ある雰囲気になってますけど、郡上八幡、ここは結果的に取られちゃったのかな家康に、まあ、ただ家康に取られたとしてもその家康が心中した以上はまあいいかなっていう感じはするな。であと明智城、伊勢長島城、これの救援は間に合わないと思うので、やっぱり信雄を決戦の末に倒した後に、明智城と、郡上八幡じゃないね、伊勢長島城は取り返しましょう。それはそれとして秀吉は諸畑城に行軍中でしょう。残りの部隊はどこに向かっているのかちょっと確認しておきましょう。武将情報です。全員諸畑城へ向かってるでいいんだよね。向かってるね。まあ、一部京にいるのは京で、まあ、いわゆる政治を担当している政務官たちなので、まあ、彼らはこのままでいいです。というかむしろやることをやろう。京に在住しているんじゃなくてしっかりと政治をね担当してもらいます。まあ、寺が欲しいよな。寺がね、結局寺不足によって一揆が起きている感は否めないので、寺をばらまいていこう。まあ、同じ場所に寺を作ることはできないものの、結局その2つ先まで効果が出るとはいえ、実際に僧侶がそこを訪れない限り上がらないので、まあ、密度を高めれば高めるほどに効果がね
増すんじゃないかなというふうには思うので、寺の密度を高めようという作戦です。で、寺の密度を高めて一気を起こさせない、まずは一気を起こさせないというところからです。そうすれば兵を分散しなくて済むので、結果的に攻略が早くなるかなという目論見ですね。寺を土着層作っていきましょう。特に何も考えずに、ここはお金もあるので、関白ですからね、金を使っていきます。あと北陸もちょっと心配なんで、北陸にも寺を建てておきたいな。今北陸から兵を引き上げたんで、さあ、ではこれであと決戦を待つばかり。明智城は間に合わなかった。あ、間に合ったね。お、照本だ。お、信勝も。これで決戦の必要がなくなっちゃいましたね。未だ降伏していない敵がいるのかな。ちょっとそこの確認からしよう。外交情報、家臣、家臣、北条か。北条、大きいところで言うとまず北条でしょ。最上、伊達、芦名、あとは島津、まあ総じて関東から北、それと九州ですね。じゃあこれらの討伐を行っていきましょうか。金も一気に15万まで増えてる。半端ないな。一旦みんなどこに集まってるかというと、秀吉軍1万1000でしょ。正幸、何しに来た。平戦で何をする。他の諸将がどこにいるか確認しましょう。秀吉は亀山に在城、あとは諸方城に向かってんだな。秀吉軍はでは討伐を行う。まずは佐竹だね。今戦争中なんで。関東の佐竹、関東の佐竹を攻めるにあたってはまずは北条が邪魔なのか。まあ、ただここに一応行けるはいけるね。古川城は上杉が防衛中か。なんとか持ってくれればいいけどね。今そちらの方に向かってはいるので、軍秀吉軍1万1000が出陣してます。で、あとは秀次隊1万、これも北陸方面へと兵を進めていきましょう。佐竹小賀城へ出陣。あとは秀長軍がどこにいるかだな。確認しちゃいましょう。秀吉は土浦へ、秀次軍は、小賀城で、秀長が諸方城へ向かってるんで、秀長をキャッチしよう。これだ。秀長は
その後は島津征伐へと入っていきましょうか。我が死心中しない以上は島津を征伐せねばならん。久留米城を攻めます。北条征伐、島津征伐と行っていきましょう。戦争が始まるぞ。ここ相良家豊後臼杵城で交戦が始まってます。九州は秀長に、関東は秀吉が攻め込みましょう。入り方が異常だわ。こんなに金持ちになれるなんてうはうはだな。ちょっとどんどこどんどこやることやろう。まずは早速表情を開いて人材の登用をやっていく。優秀なものは、いや、そうでないものも含めてどんどん雇うぞ。まず近くにいるやつで、いわゆる能力が50を超えている武将、何かしら一芸に、50を超えている武将は雇っていこう。亀田高綱、とは言ったものの泉国の武将と言われてもなーってやってると、なかなか武将集まんないんだよね。家定の子俊房、こいつ雇ってやるか。てかさ、俊房、言ってみれば秀吉の一門衆に近い存在ですよね、きっと。なんか普通にタダで雇われてくんないのかね。金を払わなきゃいけないのか。金持ちになったとはいえ、使わなくていい金は使いたくないんで。いや、こうやって見るとろくな武将いないな。マジでろくな武将がいない。何なんだこいつら。とりあえず何がしたかったかというと、いました、長森と勝本は安土に移って、安土で自由に差配してもらいたい。何、筒井家に仕官するだと。この豊臣を蹴ってまで筒井に仕官か。金延長、雪村が2000をくれてやろう。じゃあこの安土に関しては表情を内自動化しちゃいます。で、秀政のいるこの京なんですけど、やっぱりまた人材投与やりましょう。何なんだって思われると思うんですけど、やっぱ人材がちょっといないんですよね。意識、義輝のおとぎ衆ということで、義輝が久秀に殺害された後は義昭に仕えた。義昭が信長によって京を追放されると藤高を頼ったと。じゃあこの藤長を雇いましょう。もう一人ぐらい欲しいよな。もう一人、勢力圏内で誰かいないのか。結構殺してきちゃったんでね、武将は。寺西、
赤松のりふさ、秀吉率いる中国文明軍に降伏、その後秀吉の家臣として静ヶ岳や小牧長久手に参じる、朝鮮出兵にも参加したのりふさ29歳、四国では吉田正重土佐国の武将、軍50、年齢20は悪くないですね。あとは野中近隆、能力的には何もない、あんまり遠くに行くともう着いた頃にその武将が移動してるっていうことが往々にしてあるので、あとは山中、山名、怒られそうですけど本当ろくな武将がいないな。藤田幸政、光秀の家臣雇うのちょっと気が引けるよね。小寺氏元、黒田家の家臣に後になった、なるほど。本願寺謙遜もちょっと微妙だよな、本願寺の武将っていう意味では。亀田高綱、よしこいつにしよう、泉国、金ならいくらでもある。よし金をやろう。さあそしたら武将を移動させましょう。ちょっと待ってね、送電だけか、もうちょっと欲しいよな。結局安土を内政自動化させたはいいものの、商業と神殿開発、まあ軍事訓練はいらないな、城の強化もいらない。であとはもう政策をどかすかやっていきましょうか。刀剣強化だと神前を置いておく、微妙なやつがいれば。もう神前の必要がない、そういうことか。違う違う、武将がいないんだね、アイデル武将がいないというだけだ。表情神前、金ならいくらでもある。さてとは言ったものの、どこに神前が必要かどうかっていう確認からしていきましょう。外交情報です、まあ、基本みんなある程度あるね。姉小路が有効50、有馬秋月有効50、まあ有効50でも逆らえないだろう、こちらには。まあここ加納城はね、所属を召し上げよう。なんか理不尽だと言って怒ってますけど、この日の本の城全てはこの秀吉のもの。とはいえ浮田が離反したりすると面倒なので、浮田には金1万を進呈。土浦城は落ちたと言っていたな。じゃあ土浦城を拠点に佐竹を撃つ。秀次軍はどこにいるんだ。確認しましょう。秀次がどこにいるかわからないので、
秀次は明智城へ行軍中。明智城に戻る。なんでそんなことするんだ。次は北条征伐に入ろう。北条征伐に島津征伐と一気に動いてきたね。真田は全然金がないんだな。さあ秀吉自ら兵を率いて北条攻めに入りましょう。もちろん目指すは小田原城ですけどね。さあこれで北条は孤立無援、伊達がどう動くかですね。まあ、結局伊達も史実通りの動きになるのかどうかというところだとは思うんですが、豊臣がどんどこどんどこ威圧をしているな。お、板部岡高節祭だな。お、久しぶりの合戦だ。いやいや、これさ、なんかする必要あるっていう感じがするな。5万 vs1000 ってよく先端を広く気になったな。八王子を抜いたら小田原だな。内政軍によって家康の広告城が取り囲まれてる。これの救援はできるのか。家康はちょっと軍の数少なすぎるよね。いや、すごい数になってる。島津とは決戦に及んで蹴りをつけたいですね。で、秀長はどこまで来てるんだ。高峠城に入ってんだな。秀長は高峠ではなくて、進むべきは違う。島津はもう落ちている。島津は我が進化となったんだな、いつの間にか。であれば秀長軍は小田原を抜こうじゃないか。よし、落としたね。落としたら続いては八王子城へと向かっていきましょう。秀吉、まずは岩槻から江戸へ出陣。で、秀次、選択ができない、多すぎて。
もうここら辺渋滞してるもんね、完全に。完全なる渋滞が起きている。では秀次軍も移動、目的地は、いやどこかな、まあ、八王子かな。まあその頃には八王子も落ちてそうな気がするんですけど。で、あと秀長が今どこにいる？秀長多分また止まっちゃってると思うんで、あ、一応来るね。行軍中になってます。ちなみに他にまだ我々に敵対する人はいるのか。最後、北条ただこの一家。なんか気づけば音楽もやたら壮大なものになってますね。北条だけになってますね。戦わずして最上。この辺りも潰したということだな。刀剣強化も完了。さすがよ、そうだよ。金などいくらでもある。自由に持っていけと言いたいな。では表情を開いて、ここは制作から、秀政に刀剣強化。刀狩りとかやってもいいけどね。まあ、まずは決戦よ、決戦。決戦に及ぼうではないか、北条よ。いや本当にさ、真田金のむしり方よく来るね。何破れるか。基礎家に兵くれてやろう。さて、じゃあ決戦に及びましょう。いよいよ。渋滞がすごくてさ、どうにもならないんだけど。武将渋滞が、とりあえず秀吉のところは徴兵します、まあ、長い退陣で士気が下がってたので、まあ、この江戸城攻防戦は敗れはしたものの問題はないでしょう。小田原城に向けて出陣です。小田原で決戦に及びましょう。さあ秀吉もね、もちろん小田原城へと向けて出陣していきます。
さあお金が入ってきた。これで決戦を行う。可能な限り多くの兵を集めてくれているような。さてじゃあ秀長、うわ手取り城で一気か。ここに来て、いやーうまいことさばいてほしいな。まあいいや、先に秀長の所在を確認しよう。加納城に向かっての、加納城に向かうか。秀長よ、そんなことはしなくていいから、とりあえずこの決戦場小田原に来てくれ。ここやばいことになってるぞ。ここ。いや、そうでもないか。三崎城。庭軍3万。まあ、続々と合流はしているようです。さあこれで軍勢の数どうなる。秀吉軍約10万、さらに増援も向かってきてるしね。2月22日が忍忍忍の日で忍者の日なんだ。へえ、もうすぐ忍者の日ですね。そしたら軍勢の到着待ちというステータスになってますけど、これさらに軍集まるのか。戦国オールスターによる決戦が始まるな。いつになったらね始まるのかなっていう疑問はありますけど、でも舞台集まってるからね。いやもう決戦しようよ、決戦、決戦したい。ここに決戦が始まる気配がないけど、12万6000。いやもうこの時点で開戦してもね決まるんじゃないかなと思うぐらいの戦力差がついてますけど、全国からこの小田原に武将が集まってきてるんだな。決戦のその日は近づいてるぞ、北条さん。
やこれこのまま待ってるとおそらく最終的に史実通り20万の軍勢が集まることになるな。いや20万では効かないかもしれない。今やこの北条に味方する部隊いないからね。お、いよいよ決戦じゃなって言われてもさ、え、ちょっと待って、これで戦うの？二個軍団が出撃可能。まあ本体は、まあ、秀長でしょ、まあ、ここはもう最後戦国オールスターでやっぱり行きたいからね。氏郷正則、義継、長政、あ、秀久も入れたいな、入れたいけれども入れられない。いや入れられるね。これは徳川軍とか連合軍っていうよりかはもう完全に豊臣家にしましょう。で家康でしょ。こっからはもうオールスターで行こうよ。オールスターで忠勝、さすがよ忠勝。あとは半蔵とかも入れたいけどちょっと一旦先に送っちゃいましょう。清隆とかいるね。刑事利家、いやもうこの辺り大好きな武将ですからね。左近入れましょう。カズージとかもね、まあ、能力がまあ秀でてるっていう感じはしないですけど個人的には結構好きな武将ですね。中村カズージ、まあ、照本も入れときますか。毛利照本、能力的にはね微妙な感じはしますが、でその他代わりに入れたい武将がいればチェンジします。まあこんなところでいいですかね。じゃあこれでいきましょう。決戦、そうか、鉄砲とかあんまり考えずに布陣したな。まあここまで来たらいいっちゃいいんですけどね。鉄砲隊が4部隊もいる、多いな。これが京都出なければいいなという感じかな。まあ家康利家あたりは適当に戦ってくれるでしょう。好きにやらせればいい。いきなり突っ込んでったな。さすがだな刑事忠勝、半端じゃない。上の方をちょっと見てもらえればと思うんですけど、一瞬で粉砕しましたね。一瞬で。こっちもまあ鉄砲隊でガシガシという感じかな。三段打ち、長政の三段打ち。藤里も三段打ち。いや暴れすぎだろう、もうほんと刑事と左近と忠勝と正則もここは騎馬突撃で敵にとどめを刺そう。展開してきている敵にとどめを刺しに行きます。まあ、左翼は任せとけばいいでしょう。これ多分敵の部隊も多いとさらに右翼っていうものが形成されるんだと思うんですよね。
決まった。いやー、もう後にも先にも刑事忠勝の騎馬突撃が半端なかった。完勝だな、完勝。兵を一人とも失っていない16000のまま、16000で出陣して16000のままでした。もはや天下を取ったよ。お、降雪祭だ。これどうしよう。残された最後の城、下田城、ここにこもる気だな。まあ、それなりの数にはなるよね。20いるからね、敵は。ただ防御ができんのかっていう感じですよな。もう最後決戦する金がないね。これでもう、でも敵がいないんじゃないの。もう秀吉の敵がいない。確認しましょう。外交情報。ああ、伊達と葛西が残ってるのか。じゃあ伊達葛西を撃破していきますか。一徹が死んだけど、まあ、一応威圧できるかどうかは確認します。まあ、もう天下はね取りましたからね。あとは伊達ただ一家のみ。ちょっと時間長くなってますが、もうここ攻略伊達まではしちゃいましょう。最終回スペシャルということで1時間枠でやります。選択ができない。軍勢の渋滞が起きていて選択ができない。将軍を率いて伊達を最後に撃つ。その頃にはまた決戦ができるだけの金が貯まってるかもしれないですね。秀吉がやってくる頃には。このでは山形城最上家、ここを攻めているのか。伊達がそんな無駄な戦力を使わずにこの秀吉の決戦に備えた方がいいと思うんだけどね。秀吉軍3万これが本体です。で、決戦をもう一度して、一気に終わらせましょう。まあ、また全国から部隊が集まってくるのにやたらめったら時間がかかるというのはあるんですけどね。
秀吉はどのルートで向かうんだ、米沢城へ。まずここ山形城で伊達政宗軍1万5000とぶつかることになるな。最上はどうして兵を出さないんだ。自動にしてしまって、この次のターンで決戦に挑む。金の溜まりが半端ないもん。よし、これでまた20日間かけて軍勢を呼び寄せましょう。まあ他の伊達の城も味方がぐいぐい取り囲んでくれてるんで、まあ、時期に決着はつくかなとは思います。むしろ決戦の必要性を今更感じないとも言っていいけど、これが最後になりますからね。でポケット戦国はこの後、また違う武将でもねプレイしたいなとは思っているので、もしあの武将でやってくれとかこの武将でやってくれとかっていうのがあればね、ツイッターかもしくはあの動画のコメント欄の方でお寄せいただければと思います。まあ、ただあの大名単位なんでね、武将単位ではないっていうのだけちょっとご承知おきいただければと思います。決戦するも何もなかったんだな。武将が誰もいないというなんとも微妙な展開だったな。さて伊達はあと残された城4つ、まだ4つもあるんだ。結構残ってる。では秀吉はここで一旦徴兵して兵を休ませたら、すぐに伊達追撃に移りましょう。伊達の城はあと1つ。まず大原城、さらに妙羽城、そして岐阜城に今ちょうど戦闘が行われていた仙台城、この4つですね。いや政宗強いからな。やっぱり次々に敵を蹴散らしてるわ。まあ、でもこんな戦い方してたらね、辛いよね、伊達も。さあでは秀吉自ら出陣していきましょう。幻の秀吉政宗合戦。いくら屈強な伊達軍といえども20万からなる豊臣軍に勝ち目はないだろう。
546,000ちょっと足りないな、決戦するには。53万しかないんで、あと1万円足りなかったな。こうなるとあと1ヶ月間伊達が残っていられるかちょっとクエスチョンなんで、もしかしたらこのまま決戦なく終わってしまうかもしれない。片倉花月菜、さすがだな豊塩。じゃあ釈放するよ。津軽為信豊塩。おお、さすがだな。もうこの辺りになってくると敵も有名どころばかりになってるが、小次郎伊達の家臣団ももうボロボロだな。ここは徴兵をかけていきます。もう一度合戦できるかどうかというところなんで、そしたら秀吉自ら出陣していきます。兵を貸してくれってみんな言ってくるけど、金は無限にあるけど人は無限にいないからね。秀吉はどこに行った？秀吉が選べない。もうこのね、渋滞がすごいんだよね。渋滞が、お、選べるぞ。最後の火災剣、これで終わりですね。本当に決戦に応じる気配がない。斬首、最後は斬首よ。よし、天下統一。まあ、関白になってからは楽でしたね。北条家には何度も敗北を喫したものじゃって、そうだったっけ。
はい、というわけで、ポケット戦国無事クリアできました。本当に、皆さん応援ここまでありがとうございました。でこの後というか、まあ、これからというかもうすでにというところもあると思うんですけど、当面の間はですね、信長の野望大使パワーアップキット、それとギレンの野望、新ギレンの野望ですね、これを中心にプレイをしているんですが、ビクトリア2これもね、プレイの方開始する予定になってますので、そちらの方もね楽しみにしていただければ嬉しいなと、そのように思います。では、今回はここで終わりにしたいと思います。ポケット戦国豊臣秀吉編でした。はい、というわけで、最後までご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネルの登録、あとはですねツイッターの方で動画の収録状況とあとは配信状況、まあ、その他もろもろ情報を発信しておりますので、興味のある方はぜひツイッターの方もフォローしていただければ嬉しいなというふうに思います。